この動画はディジキーの提供でお送りします。ここにキャパシタを用意しました。キャパシタは電荷を貯めることのできる部品です。日本語だと蓄電器と呼びます。キャパシタはコンデンサーとも呼ぶことができますが、この動画ではできる限りキャパシタで統一します。キャパシタの応用先は非常に広くて、こういった電子回路にはほとんどの場合でキャパシタが使われています。キャパシタは電気を使う場所ならほぼ全ての場所に使われていて、応用先は自動車から人工衛星まで非常に広いです。キャパシタの構造は非常に簡単です。このアルミホイルを使ってキャパシタを作ります。アルミホイルを2枚適当な大きさに切ります。金属の板であればアルミホイル以外でも OK です。広げた2枚のアルミホイルを互いに触れない程度まで近づけていきます。これでキャパシタの完成です。簡単だ。これはキャパシタを書いた図です。2枚の金属板があります。通常キャパシタは金属板の間に誘電体が入っています。この緑色のやつが誘電体です。誘電体は絶縁体でできているので電流は通しません。なのでこの2枚の金属板を乗り越えて電流を流れることはないです。最初金属板にはプラスの電荷とマイナスの電荷がそれぞれ同じ個数あります。プラスマイナスがそれぞれ同じ個数あるので、この金属板を外部から見た時には何もない中性的な状態、ニュートラルな状態になっています。この状態でキャパシタに電池をつなぎます。こっちがプラスでこっちがマイナスです。電池を接続するとマイナスの電荷が移動し始めます。このマイナスの電荷は自由電子です。電子の移動は電池を通ります。上側の金属板から電子がどんどん抜けていって、でこっちの下側の金属板に移動していきます。ここにある電子も移動します。これも移動します。電荷の移動が終了した状態の金属板をそれぞれ見てみます。上側の金属板はプラスの電荷の方が多い状態です。なのでこちらはプラスに帯電しています。一方で下側の金属板はマイナスの電荷の方が多い状態です。なのでこれはマイナスに帯電しています。この状態はキャパシタが充電されている状態です。こうなってしまえばもうバッテリーを外したとしても金属板にある電荷は移動しません。金属板のプラスの電荷とマイナスの電荷は互いに引き寄せ合って逃げていきません。ずっと充電された状態が維持されます。電子がこちらの方向に移動したことによって電流はこちら側の方向に流れたように見えますが、これは実際には電子が移動しただけであって、キャパシタの中に電流が流れたわけではありません。キャパシタの中に絶縁体が入っているので電流は流れようがないわけです。導線に電流が流れた時とはだいぶ様子が違います。このようにキャパシタには実際に電流は流れていません。でも外から見るとキャパシタに電流が流れているように見えます。この電流のことを変位電流と呼びます。電流にも2種類あります。導線の部分を流れている電流は電導電流、キャパシタの部分に流れているように見える電流は変位電流です。基本的にこの図で説明しているキャパシタには極性はありません。電源をプラスマイナスどちらに接続しても OK です。では実際にキャパシタを充電しています。通常キャパシタには足が2本生えていて、そちらに電源を接続すると充電できます。こちらのスイッチを入れると充電が始まるはずです。キャパシタには実は極性があります。こちらにあるような電解コンデンサーや電気二重層コンデンサー、これはスーパーキャパシタです。あとはタンタルコンデンサー、そういったものは極性があります。極性をプラスマイナス逆につなぐと先ほどみたいに煙が出たり下手したら爆発したりします。逆に極性がないキャパシタは何かというと、こちらにあるようなフィルムキャパシタや、これもフィルムキャパシタです。あとは積層セラミックキャパシタ、そういったものは極性がありません。キャパシタの端子を電源のプラスマイナスどちらに接続しても OK です。逆説はやってはいけない、絶対に。電解コンデンサーを充電します。電解キャパシタとはちょっと言いにくいんで、電解コンデンサーって呼んでます。この黒い線があるのが極性を示していて、この黒い線があるところはマイナス極です。電源をつないで充電します。
充電が終わりました。そしてこちらの LED をつないでみると光りました。光りましたが光はすぐに弱くなってこのように消えてしまいます。つないだ LED をどれだけ長い間光らせることができるか、それは静電容量によって変わります。充電する電圧が同じだったら静電容量が大きいキャパシタの方が電荷をたくさん貯めることができます。6800マイクロファラドって書いてありますが、これは静電容量のことです。この F というのはファラドのことで、マイケル・ファラデーから来てます。小さい電解コンデンサの静電容量は1000マイクロファラドです。一方でこちらは6800マイクロファラドなので、たくさんの電荷を蓄えることができます。キャパシタはコップのようなものです。蛇口から電流を流すと電流が流れていって、このようにキャパシタは充電されていきます。小さいコップには少しの電荷しか貯められませんが、大きいコップにはたくさんの電荷を貯めることができます。たくさん電荷を貯めていって電圧が高くなっていきます。ある一定のところより電圧が高くなってしまって、今度は水が溢れてしまいました。これはキャパシタが壊れる時です。先ほどと同じ電圧で充電して、そして充電が終わったら LED を接続します。はい、このように光っています。先ほど LED は5秒程度で消えてしまいましたが、こちらはかなり長い間光っていることがわかります。これは静電容量が大きいので、たくさんの電荷を貯めることができるからです。話はまたこちらの図に戻ります。充電されたキャパシタに例えば抵抗を負荷としてつなぎます。キャパシタの自由電子が移動し始めます。こちらの方向に移動を始めます。そうしますと電導電流としてはこちらのプラス側からマイナス側に向けて流れます。電子の向きと逆です。そしてキャパシタの放電が完了するまで電子はずっと移動を続けます。こちらに電子が移って、放電が完了した状態はどういう状態かというと、プラスマイナスの電荷の数が一致して電気的にはニュートラルな状態、中性的な状態になっていることを、もうこれは放電が完了したと言います。この式はキャパシタの静電容量とキャパシタに蓄えられる電荷です。静電容量はイプシロン ×S÷D になっています。イプシロンはキャパシタの2枚の金属板の間に挟まっている誘電体の誘電率のことです。こちらの誘電率が大きいほどキャパシタの静電容量は大きくなります。誘電体には通常空気であったり薄いプラスチックのフィルム、油、紙、あとはセラミックとかが使われます。次の S は金属板の面積です。こちらが S です。例えばこちらと反対側の面にある金属板の面積を2倍に増やせば静電容量は2倍に増えます。キャパシタの並列接続というのは実はこの面積を増やしていることになります。同じキャパシタを2つ並列接続にすればそれは面積を2倍に増やしていることになります。 Easy。 そして最後の D はこれは電極間の距離です。2枚の金属板の距離を近くすればするほど静電容量は大きくなります。キャパシタを2つ直列接続にすると静電容量は半分になります。これはどういうことかというと、つまり電極間の距離が2倍になって静電容量が半分になる、そういうことです。静電容量を大きくするために電極の距離を近づけすぎるとどうなるか、そうすると今度絶縁破壊が起こります。2枚の金属板を近づけすぎるとこの間で火花が飛んだり、あとは誘電体から漏れ電流が直接こちらの方向に流れたりします。そうしますとキャパシタは壊れてしまったりします。ここに置いてあるフィルムキャパシタの基本的な構造はこうなっています。金属板と誘電体、この場合だとフィルムです。そしてさらに金属板がもう1枚あります。これをロール状に巻きます。これが基本的なフィルムキャパシタの構造です。静電容量を大きくするには面積を広くすればいいわけですから、たくさん長いロールをこういうふうに巻いていけば静電容量は大きくなります。それ以外にもこちらのフィルム、誘電体ですね、フィルムの厚さを減らしていけば広い面積をたくさん巻いて同じ体積の中に収めることができます。ただし誘電体の厚さを薄くしてしまうと絶縁性能が低下します。つまりどういうことかというと、キャパシタの耐圧が低いものしか作れなくなります。
融点帯の厚さが薄いキャパシタは耐圧が低くなります。キャパシタに溜めることのできる電荷は Q=CV、 つまり静電容量と電圧の掛け算です。静電容量と電圧が高くなるほどたくさんの電荷を溜めることができます。これまではキャパシタに直流の電圧をつないできましたが、交流の電圧をつないでみます。これまで話してきたことからわかると思いますが、電圧の極性によって電荷が移動します。もちろん電荷が移動するときはキャパシタの間を移動するのではなくて、こちらの電源側を移動します。つまり電源側からどのような電流が流れているかというと、こちらの方向に電流は流れていますし、電圧の極性が変わってしまいますと、こちらの方向に電流は流れます。つまり電流は行ったり来たりします。キャパシタに蓄積されている電荷が微小量を変化すれば、当然電圧は微小な量を変化します。逆に電圧が少し変動すれば、それは電荷の量が変動したということにもなります。電流というのは微小時間内に移動した電荷の量のことです。この2つの式からキャパシタの電流電圧の式が出てきます。どういうことかというと、キャパシタに一定の電流が流れ込んでいるようなら、キャパシタは常に一定の割合で電圧が上昇していきます。当然キャパシタに電流が流れていなかったら電圧は常に一定です。キャパシタから電流が流れ出てくるような方向でしたら、キャパシタの電圧は減少していきます。例えばキャパシタに交流電圧をつなぎます。この波形です。この時にキャパシタに流れる電流はこうなります。この時点でキャパシタの電圧は急上昇しています。なのでキャパシタには流れ込む方向の電流が流れます。この時点でキャパシタの電圧は上昇しなくなりました。ということはキャパシタに電流は流れていません。この時点ではキャパシタは急降下します。なのでキャパシタには負の電流が流れているはずです。つまりこのような電流が流れます。電圧の位相より90度進んだ電流です。これはさっき説明した電流と電圧の式です。キャパシタの電流は電圧の微分です。簡単だ。この式は非常に重要です。キャパシタの電圧はある値からある値に瞬間的に変化することはできません。もし瞬間的に変化することができたら、電流は無限大流れることになります。つまりキャパシタの電圧は連続的な変化しかできません。というわけで今日はキャパシタの基本的な仕組みについて話しました。ここに揃えてあるキャパシタは今日のスポンサーのディジキーから購入しました。実はディジキー部品を売っているだけではなくて、いろいろなウェブサービスもやっています。ディジキーのページの上のリソースの部分からオンライン変換カリキュレーターなんてのもあります。オンライン変換カリキュレーターはいろいろな単位換算であったり、 LED の直列抵抗の計算、PCB のトレース幅の計算や、でここには今日のトピックと近いコンデンサ安全放電カリキュレーターなんてもあります。ちょっと見てみましょう。なぜキャパシタを放電する必要があるのか。キャパシタは一度充電すると基本的にはずっと電荷を蓄えた状態です。この状態ですと端子のところから電圧が出ています。使い終わった後はちゃんと放電して電圧を 0V にする必要があります。感電防止のためです。特に電圧の高いキャパシタは必ずキャパシタの両端に放電抵抗を接続します。例えばコンデンサーの静電容量が6600μF、初期電圧が 200V で、安全電圧を例えば 10V に設定します。この時に 200V から 10V まで何秒間で放電してほしいかを決定します。そうすると抵抗値は3034オームになりました。つまり3キロオームの放電抵抗をキャパシタと並列に接続します。抵抗の電力計算も同時にしてくれるようです。この場合だと初期電圧が 200V なので、その時点での初期電力は 13W 消費します。こんな感じでディジキーにはいろいろなウェブコンテンツがあるので、ぜひ皆さんも試してください。詳しくは概要欄から確認できます。それでは最後まで動画のご視聴ありがとうございました。 T シャツ販売中、詳しくは概要欄から。